皆さんこんにちは、ライフハックアニメーションです。2020年もそろそろ終わりに近づいてきましたね。ところで皆さんは来年の目標はもう立てましたか？2021年はどんな1年にしていきたいですか？ただ次のような課題を感じている方も多いのではないでしょうか。目標を立てたとしても達成できる気がしない、というかそもそも目標が見つからない。それに計画を立てるにしてもその正しい方法がわからない。そこで今日の動画ではそのような悩みを解消し、1年間を有意義なものへと変化させていくための目標立て、計画作り、実行の効果的な方法を分かりやすく3ステップでご紹介します。この動画を見終わる頃には1年の計画をワクワクしながら立て、継続して実行できるようになることでしょう。まだ来年について考えていない、これから考えるという方も、すでに新年に向けて動き出している方も、ぜひ最後までお楽しみください。目標、計画、実行、3ステップの効果的な方法。ステップ1、はじめが一番肝心、目標の立て方。実は一番大切なのは最初の目標を立てる段階です。よくある間違った目標の立て方として、ざっくりで抽象的すぎる、魅力的じゃなくワクワクしない、達成する必要性をあまり感じられないというものがあります。ダイエットする、読書習慣を作る、ポジティブになるといった具体度の目標ではなかなかモチベーションも続きませんし、次の計画の段階にもなかなか進めないのです。意外と盲点ですが、まず大切なのは目標それ自体を洗練させ、具体的にしていくことです。そのために効果的な方法が、実際のビジネスの現場でも使われることのある 6R というツールを使うことです。この 6R を1年の個人的な目標立てに当てはめると、次の6つのことを明らかにすることになります。1. 状況、今の自分には何が起きているのか。 2. 問題意識、その状況を自分はどのように捉えているのか。 3. 要求、その問題を自分はどのように解決していくことを望んでいるのか。 4. 意図、なぜそのように解決したいのか。 5. 範囲、1年で何をどこまですればいいと思うか。 6. 成果、どんな成果を望んでいるのか。それぞれを英語で表すと頭文字が全部 R から始まるので 6R と呼ばれます。そしてこの動画では個人的な目標に焦点を当てているので、さらに価値観、自分が人生で大切にしたいことは何かという要素も付け加え、 6RV の7つの要素について自分のケースに当てはめて考えていきます。それら7つの要素について思考を整理していくことで、自分を取り巻く生活の現状分析から向かいたい方向の具体化までを自然な流れで進めていくことができるのです。漠然と目標を立てるだけだと表面的になりがちですが、それら7つの要素について考えることで目標を立体的に捉え、目標達成までのイメージがしやすくなるのです。ちなみにそれら 6RV の要素について思考を整理しやすくするために、こちらのオリジナルシートを用意しております。動画概要欄のダウンロードリンクよりぜひご活用ください。ステップ2、絵に描いた餅で終わらせない計画の作り方。次のステップでは、先ほどのステップで立てた目標を達成するまでの道のりを具体的にしていきます。計画作りのポイントを一言で言うならば、それはすぐ行動に移せるレベルまでの細分化です。例えばダイエットのために頑張って運動するというのでは十分でありません。そうではなく、夏までに3キロ痩せるために毎週火曜日と金曜日と日曜日、朝6時から30分近所を走るというように具体的にしていきます。計画を細分化する上において指針となるのが、ご存知の方も多いかと思いますが、 MAC の原則と呼ばれるものです。これは効果的な計画作りに必要な3つの要素のことで、それぞれ M 数字で測定可能にする、 A 行動可能なレベルに分解する、 C 計画の実行に納得できる理由を示す。ポイントは3つ目の要素の C にあるように、計画の段階で〇〇のためにと理由も明記しておくことです。こうすることで、面倒くさいや腰が重いなどの理由で先延ばしをしてしまうのをできる限り防ぐことができるはずです。そしてこの MAC の原則を用いて1年の計画を立てるときには、1ヶ月ごとの計画、1週間ごとの計画、1日ごとの計画というように、段階的に細かく短い期間で設定するとさらに効果的です。さらに分解をしていく際には、いつまでにどのくらいという時間軸での分解、目標達成のためには何が必要かという分野軸での分解、するべき行動のプロセス分解
というように時間軸、分野軸、行動プロセス軸の3軸からも細かく分解していくようにするとさらに優れた計画へと近づいていきます。このステップ2の流れは複雑ですので、こちらのオリジナルシートに書き込む中で自然とできるようにしております。ぜひご活用ください。ステップ3、千里の道も一歩から、実行の方法。そして最後が実行の段階です。これは毎日の積み重ねをいかに継続していくかという段階です。計画作りまではうまくいったとしても、肝心の実行段階でつまずいてしまい、途中で計画を放り出してしまったという方も多いのではないでしょうか。それではなぜ実行し続けることができなくなってしまうのでしょうか。それは無理なくできる最初の一歩を正しく設定できていないからだと言えます。皆さんも少しでも始めさえしてしまえばスイスイ進められたという経験は多いのではないでしょうか。そして計画倒れになる時というのは、そもそも手をつけられず先延ばしにしてしまった時ではないでしょうか。そのことからもわかるように、計画実行の初めの一歩をとにかく自分にとって無理のないものにするようにしましょう。それでは最後に、目標の達成を成し遂げるにおいて背中を押してくれるようなおすすめの考え方が4つありますので紹介します。それらの考え方は、1年の初めに立てた目標とそれを達成するために作り上げた計画を着実に、そして地道に成し遂げていくのをサポートしてくれます。そして自分はかなり成長できたなと1年の終わりに実感できるように導いてくれるものです。考え方1、目標はポジティブ、計画はネガティブ、実行はポジティブに。目標はポジティブに立てましょう。その方が魅力的な目標が立てられ、ワクワクを感じ、高いモチベーションを維持しやすくなります。ただし計画はネガティブに作りましょう。世界中のほとんど全ての人は計画通りにことを運ぶのが大の苦手です。楽観的に作ってしまった計画はちょっとしたアクシデントで簡単に崩れてしまいます。ちょっとやそっとのことでは崩れないように、予期せぬ様々な厄介事が降りかかってくることを念頭に計画を立てましょう。ただし実行はポジティブシンキングでいきましょう。毎日が楽しいに越したことはありません。山あり谷ありの日々でも、目の前のことに楽しみを見出し、何があってもなんだかんだ目標を達成できるだろうとポジティブな気持ちで取り組むようにしましょう。考え方2、失敗しても諦めても常に自分は成長できている。最後までやり抜き、目標を達成する人に共通していること、何だと思いますか？それは成長マインドセットと呼ばれるものを持っていることです。成長マインドセットとは、常に自分は成長を続けていると思う考え方のこと。失敗したりうまくいかないことがあったとしても、どのような点において自分は成長できているのかを意識するようにしましょう。仮に計画通りにいかず目標が達成できなかったとしても、その過程の中で自分は確かに成長している、そしてどのように成長できているかを意識できている。そのような成長マインドセットを持っておくことで、ちょっとやそっとのことでは諦めたりしません。途中で計画が崩れてしまったとしても、崩れたところからまた計画を練り直し、前進を続けることができるはずです。考え方3、緊急じゃないけど重要なことを大切にする。私たちの日々は様々なすることに囲まれているわけですが、それらはどれも重要かどうか、緊急かどうかによって大きく4つに分類することが可能です。その4つの分類の中で、重要で緊急なことはもちろん大切ですが、重要だけど緊急ではないことの方にこそ注目するようにしましょう。この重要だけど緊急ではないことのエリアに、人生で本当はしたいことであったり、今自分を成長させるために必要なことが分類されることが非常に多くあるからです。緊急なことに追われる毎日で、気づいたら1年が終わっているというようにならないようにしましょう。緊急なことばかりになってしまわないよう予定を調整し、長期的に見て自分にとって重要なことにもしっかり時間を割り振っていけるようになりましょう。考え方4、目標も計画もどんどん柔軟に調整するべき。そして最後に、何事にも当てはまることですが、適度な柔軟性は目標や計画にも必要です。今自分がいる現在地点から見た時には理想に思える世界も、実際に歩み始め別の地点に移動した後にはまた違ったように見えるかもしれません。うまくいかないことというのは、必ずと言っても良いほどに我が身に降りかかるものです。そんな時に大切なことは、困難を前にしても諦めたりめげたりするのではなく、その地点から取り得るベストな道を考え直し、目標と計画を調整することです。一度作り上げたものは、時間の経過とともに古くなっていきます。常にアップデートを重ねて、
今自分がいる現在地点からのベストなものへと調整するようにしていきましょう。以上いかがでしたか？そろそろ1年も終わり、新しい1年が始まりますね。今日の動画では1年365日を自分にとって有意義で成長を実感できるようなものにしていくための方法として、目標の立て方、計画の作り方、実行の方法、そして目標達成のためのおすすめの考え方を紹介しました。今日紹介したオリジナルシートなどは動画概要欄の URL からダウンロードできますので、ぜひご活用ください。また今日の動画と関連して、こちら一連の3つの動画でも正しい計画作りの方法についてもっと詳しく解説しておりますので、ご興味のある方はぜひ合わせてご視聴ください。この動画の内容が何か一つでもあなたのお役に立てておりましたら幸いです。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。